です、もう時間なんです。でなんでまだ、だって今寝たばっか、お化粧ね、だるい。今日何日ですか？やめて。何日ですか？私何日か分かんない。あなたの誕生日9月20日ということは、20日というとこは認めたくないです。とりあえず、イカを切る。汚いか、顔汚いから、顔汚いから、やめてー。イカを切ろ。イカを切ろ。最近20話超えが気になるんですよ。え、なんで20話を、なんか、たるんできてる。やめろ、やめろ。うわ、目が回った。改めて、おめでとうございます。ありがとうございます。とりあえず、30歳になった感想聞かせてください。眠い。12時に起こす。本当だね。夜も更けてるというのに。誕生日なのに飲みに行ってない。ここ1週間ぐらいめっちゃお祝いしてもらうこと多くて、うん、ちょっとめっちゃ飲んでたの。と もうお祝いが終わったから、いっぱいしてもらったからさ。嬉しいですか？30超えても誕生日祝うのは、祝われるのは嬉しいよ。嬉しいよ。やっぱおめでとうって一言くるだけでも嬉しい。 LINE 確認したい。今後何やりたい？ワクワクしてたい。ワクワクしときめきたい。ワクワクさんですね。ときめきたい。お仕事はこのまま続けますか？うん、なんかかっこいい、自分かっけーみたいなになりたいな。今はこう緩やかに活動してるから、バシッとかっこいいことしたいなって思ってる。あんま回ってないね、大きいで。売れてんの？その一枚が。え、ま、あんた今戻したわよね。うん、戻したわよね、あなた今。だってうち多分15ぐらいか思って立ってる。あら、半分じゃん。15ってことはもう10年。10年。違うよ、15歳から表に立ってるから、15年。15年じゃん。恐ろしいですね。半分じゃん。じゃあそう考えると、15歳の時と15歳デビューした時とさ、うん、自分どう思う？だいぶ舐めてさ、こういう表立つ業界入ったから、うん、バイト感覚でグラビアアイドルみたいなの始めたし、ファン全然つかなくて、うん、イベント2人とかの時もあったから、うん、今昨日とかファンクラブの人にいっぱいお祝いしてもらえるようになった、うん、今とっても嬉しい。嬉しい。ちょっとはみんなに愛されたのかなって思う。思い始めました。うん、今の方が楽しい。やっぱり15歳ならでも楽しさもあったけど、うんうん、そうだね、15でも楽しかったけど、今の方がまだ楽しい気しません？違う楽しみがあるかも、うん、人のことを見極められるようにもなったし楽しい一年にしたい。したい今とにかく、うん、あら、じゃあそろそろ、ね、目が覚めたんじゃないですか？眠くなっちゃう。ということで、気合が入んない。30歳になりました。おめでとうございます。みんなにいっぱいたくさんお祝いもしてもらいました。楽しい30歳にしたいです。こんな私をこれからもよろしくお願いします。Good night!
寝るべ寝るべ寝るべもう起こさないでよ、はい、おやすみおやすみありがとう。